ろしくお願いします。お願いします。オフはスペイン旅行を行ったんですか。はい、そうですね。どうでしたか。いや、良かったです。本当にまあ、普段やっぱ日本じゃ感じられない文化だったりとか、建物だったりとか、まあ、いろんなところでそういったこう、まあ、違う国だなっていうのを感じれたんで。どこが一番印象に残りました。スペインだと一番印象に残ったというか、アルナウのファミリーでご飯を食べさせてもらったんですけど、アルナウのお家で、やっぱそこですごくこうスペイン料理食べさせてもらったりとか、まあ、フレンドリーな感じだったりとかっていうのはすごく楽しかったですね。もちろん、まあ、いろんなこの観光地といわれるね、場所たくさんいいところありましたけど、でもまあそういったこう現地の人と触れ合うってなかなかないので、まあ、そこはすごく楽しかったですね。でちょうどワールドカップがやってる時だったんで、現地の盛り上がりもすごくて、うん、すごくなんかこうサッカー文化が根付いてるんだなというか、うん、そういうのをすごく感じた時でしたね。で準決勝ぐらいの時からいたんですか。そうですね、ちょうどだからモロッコが、勝った日とかすごかったですね。どこだ、ポルトガルに勝った時がちょうど僕がいた時で、でその前に僕がフランスにいたんですけど、その時はちょっとだからフランスが勝った時かな、で決勝進出したぐらいの時だったんで、その時はもうなんか飛行機が動かないぐらいになったんで、先にこの行っとってよかったなっていうか、うん、ギリギリそれが1日ずれてたらみたいな感じだった。結構、まあ、暴動じゃないですけど。そうです、そうです、そうです、なんかすごかったです、はい、うん、そういうのなんかこう日本じゃ考えられないんで、そういった意味ではこうサッカー文化というか、うん、なんかスポーツ文化が向こうにはやっぱあるんだなっていうのを感じ、肌身で感じたっていう感じですよね。もちなみに決勝戦は日本なんですけど、アルゼンチンのサポーターの人、はい、80人ぐらいと見たんですけど、すごい面白かったです。いや、そうですよね。やっぱすごいですね、やっぱり。ビターチャンネルで動画上げてるんで、ちょっと今度見てください。はい、まあ、それはいいとして、はい、今回5回目の開幕ですかね、その大学卒業して YSCC に入って。そう、6年目ですね。はい、まあ、YSCC に加入した時と、まあ、ロアッソに加入した時、それから奈良の、去年、JFL として、開幕で、今年の J リーグの奈良クラブとしての開幕っていうのは、はい、心境の違いっていうのはありますか。まあ、それでいうとやっぱり去年が一番大きかったかなっていう感じはしますね。もちろんその初めて出れた時、YCC の2年目でしたけど、初スタメンで、まあ、初出場ね、その時にゴールを取れたんですけど、まあ、その時のこの開幕に挑む気持ちっていうのはすごく高揚した部分がありましたけど、でもやはりこの JFL っていうところにチャレンジしに来たっていうところがあって、その中で1年始まるんだというか、ここでまあ昇格できなかったらっていうほど人生をかけてきた去年の開幕だったんで、ただまあ開幕3節はちょっとコロナで出れなかったんですけど、まあ、自分が出た試合でそれも点を取ることができて、まあ、いい開幕ダッシュも切れたんで、そういった意味ではなんかこの今年のこの J 開幕したっていうことよりも、去年の方がなんかこう今までのこの6回の開幕っていうところで言うと一番、こう気持ちが乗っかったって言ったらあれかもしれないですけど、もちろん毎年は、ね、気持ちは準備してますけど、より、なんか思いが乗っかったかなというふうに思いますね。それやっぱりこうバイエスとかロアッソでJリーグを経験してるからならではなんですかね。そうですね、そういうのもあるかもしれないですし、まあ、あとはやっぱりこうちっちゃい頃から J リーグがやっぱ近くにあったんですよね、僕の家の近くに。僕で言うとジェフ千葉があったりとか、まあ、ジュニアの時に柏レイソル行ってたんで柏レイソルが身近にあったりとか、やっぱ J リーグクラブが身近にあった県で育ってるからこそ、そこが当たり前にJリーグがあった中で奈良にはないっていうこの現状を、まあ、この奈良の開幕までのシーズン、プレシーズンだったりとかオフシーズンで感じて、だからこそこの J リーグを、まあ、作りに来たというか、新たな歴史を作りに来たっていうところですごくたくさんの思いを背負う部分はあったんで、そういった意味ではなんか
自分がプレイヤーとしてっていうよりも、こう J リーグで育った、自分としてっていうところで言うと、やっぱりそれを一回ないところを経験するっていうところはすごく真新しかったですし、より思いがこもったあの開幕戦になったかなっていうふうに思いますね。そういうこう思いを背負って、はい、まあ、去年1年プレーしたわけですけれども、まあ、後半結構しびれるような展開で、はい、そうですね、ちょっと印象残ってるのは武蔵野戦でインタビューさせていただいて、はい、次が確か、大阪戦だったんですけど、はいはいはい、雷で中止になって延期になったんですけど、はい、その時の心境ってまだ覚えてます？あ、その時ですか、はい、はもちろん覚えてますね。で、あの試合っていうのは本当にあの、まあ、観客動員数どうなるかっていうようなところもあった中で、まあ、初めて2000人を超えたっていうような試合だったんで、そういった意味ではこのチーム全体 の, この頑張りっていうのが改めて見えた試合でもあったかなというか、で、まあ、前半僕らのこのサッカーっていうのができた中で、まあ、後半に点を取ろうっていう矢先でそういうような雷での中止だったので、すごく肌感覚は良かった中での中止だったんで、まあ、悔しさもありながら、また観客の人数もゼロになるっていうところの悔しさもありながら、ただ僕らとしてはいい切り替えができたからこそ、まあ、次の試合、まあ、あの延期になった分でね、まあ、すごく 5-0 っていう勝利になりましたし、まあ、延期になった次の週、普通にまあリーグはありましたけど、まあ、その週でもまあ勝つことができてというところで、まあ、あの切り替えがなければもしかしたらね、こういった昇格にもつながってないと思うので、どんな状況でもああいうふうに切り替えられるとか、ポジティブに前を向けるとか、そういったのはチーム全員が持てたからこその去年の昇格だったかなというふうに思いますね。再試合の前の週ベルスパに負けていて、はいはい、でまあ、それが最後の負けだったと思うんですね。そうですね、はい、ベルスパに負けてしまって、でその再試合だっていう、はいはい、まあ、そこですごい気合が入るのか、それともなんか勝たなきゃいけないというプレッシャーとかどんなでした？そうですね、まあ、ベルスパで負けた時は、まあ、負けはしましたけど、まあ、最後この点を取ることができて、まあ、この意地を1000人の、サポーターの前で見せれたっていうのは、まあ、大きかったかなというか、まあ、そういった意味ではこうサポーターもこう、いや、まだ今年昇格いけるんじゃないかっていうような気持ちにできた、あれが 0-3 で負けていたらとか、そういうのになってたら、もしかしたらこのチーム全体の士気とかにも関わってきたかもしれないですけど、そこで点を取ることができたっていうのは、このその次につながるゴールでもあったんで、そういった意味ではなんかこう変に気負うこともなく、自分らのこのアイデンティティをやり続ければ、まあ、点も取れるし、勝ち続けることもできるしっていうふうに、まあ、思えた、時だったかなっていうふうに思います。その後鈴鹿戦で1万4000人に入って、はい、で観客動員数もクリアして、はい、でまあ、負けずにずっと勝ってたんですよ。引き分けもなくて最終節を迎えて、はい、最終節のこう心境っていうのはどんなでしたか？最終節の心境は、まあ、やっぱり僕らはこの昇格っていうよりも優勝を目指してきたんで、昇格っていうのはその前で決まって、でやっぱり残りは優勝っていうところで、まあ、優勝するためにっていうようなところで、まあ、勝てばもう、もう結果関係なく優勝することができたんで、もうそれをするだけだっていうようなところで、まあ、チームの士気が高まっていましたし、また、まあ、先制点を取れたっていうところも、すごくこうもう気持ちで なんかねじ込んだゴールみたいな感じだったんで、そういった意味でもこの全員の気持ちで、アウェーにも本当たくさんのサポーターがホームのように応援してくださって、たくさんその優勝の瞬間を見に来てくださって、だからこそそういったこうサポーターの期待やったりとか、まあ、ずっとこう使い続けてくれたこの監督だったりとかもそうですし、まあ、こうチームの信頼、そういった本当に全てがあったからこそ掴めた優勝と、また個人的にも得点を取っていうところにもつながったんで、まあ、そこまでこの気負いすることもなく、でも優勝すら目指してきたっていうようなシーズンだったんで、特にそこだけが上がったとか、どっかで下がったとかいうわけではなく、ずっとこう積み上げてきたものだったんで、特に気をすることなくできた、普通普段通りにできたかなっていうふうに思います。
前節でやっぱ昇格が決まってる分だけこう一つずつステップを上がっていく感じで。そうですね、まあまあ昇格を決めたっていうところはすごく大きかったですけど、でも結局はリーグ戦っていうのはまだ終わってなくて、で目指してるところまだ先にあるところがあったので、だからまあそこは一つのこの一瞬の喜びにしか過ぎなかったかなっていう感じはありまして、ありますし、まあなんか僕もその優勝終わってからオフに入ってなんかすぐこうあれ優勝したんだっけって忘れるぐらい、なんかこう本当に一瞬の喜びというか、もうなんか終わったら次のシーズンとか次の試合に切り替えてる部分があるので、まああの昇格を決めてからまたその次のじゃあ優勝決定戦とか、優勝決まってからじゃあ来シーズンどうするのかとか、じゃあ来シーズンのもう始まりプレーシーズン、じゃあそうやって毎週毎週毎日毎日こう自分のこの頭を切り替えていかないといけないところではあるので、そういった意味では1年を通じてまあ少しのこの浮き沈みってありましたけど、まあこう限りなく右肩上がりできたシーズンだったかなというふうに思います。今シーズンの話を伺いましょう、はい。まあ、ホーム2戦、はい、終わったところですけれども、手応えはどうですか？そうですね、まず1戦目はいい指針になった初戦だったかなというふうに思います。J3 の本当にトップ のチームっていうようなところで、まあ、J1、J2 も経験している選手たち、また、クラブ規模もそうですし、まあ、そういった相手と初戦できたっていうのは、僕らにとってすごく大きかった初戦だったかなと。まあ、そこでじゃあ細かなディティールの部分でじゃあ球際の質とか、じゃあ一つ一つのパスの精度とか、そういったところでも、まあ、これがじゃあ基準になるのかっていうのが改めて僕らでこう肌身で感じられたっていう部分と、またそんな中で、課題点だけじゃなくて自分らのできたこと、じゃあ自分らでボールを保持をして、自分らの思い通りの攻撃が、前半も、まあ、相手は元 PK の決定的、まあ、失点しちゃいましたけど、決定的なチャンスに対しての決定的なチャンスの割合も僕らも前半は多く重ねられたので、まあ、そういった意味では、まあ、点を取ることができていればまた僕が点を取ることができていればまた違った結果にはなったと思いますけど、でもそういった意味ではできたことと、まあ、まだまだ改善しないといけないことがすごく明確になった初戦でした。でその中で第2戦は、点も取ることができてっていうところでまた0から1が積み上げられた部分ではありましたけど、でもやはり勝たなければいけない試合だったなっていうふうな思うので、それをこう、まあ、勝ち点3を取れるところを勝ち点2落としてしまったっていうような見方をするぐらい、本当にそこで満足することなく、やっぱあれで勝たなきゃいけないよねとか、でこれで J3 で、ね、もしかしたらじゃあまだまだ参入したててっていうところで、その辺でね、こうまず参入したことで満足っていう風になチームじゃないっていうのが改めてこう分かった2戦だったかなっていう風に思いますし、松本でやったからこそその指標が決まって、じゃあここに向けて足りないところどこだろう、できてるところをもっと高くやっていこうって、そういうようなところでこの2戦を終えて、いいチーム内でのこの得たものっていうのは大きいものがあるんじゃないかなっていう風に思います。松本戦ではなかなかこうボールに絡むことができなかった感じがしたんですけども、八戸戦では惜しいオフサイドもあったんですね、はい、絡んでたと思うんですね。それは、やっぱり松本戦を経てこういろんなこうチーム作りをまた進めたということでこうボールが来るようになったとか、そんな感じなんでしょうか？まあ相手によってやっぱり違うっていうのはあるので、結構まあ八戸に関しては結構低いブロックだったりとかも踏んでくるっていうのは分かったんで、そういった意味では自分らが保持できる時間は多くなるんじゃないかっていうのは、まあ、試合の前からある程度この分析を通じて分かっていた部分ではあるので、なんかこの松本で改善をしたからっていうよりかは、なんかもう一度この自分らのやるべきことと、あとはその対戦相手に対してどう攻めていこうっていうのが、まあ、うまく噛み合ったからこそのっていう部分はあるんじゃないかなっていうふうに思います。ただまあそういった中でやはりこの松本の時とかもこう最初の方とか、まあ、八戸でもそうですけど、ちょっとこのリスペクトしすぎた感はあるんじゃないかなと思うんで、もっともっと僕らできるんだろうっていうところを自分らで言い聞かせないといけないですし、そういった自信を持つことで、さらに
ボールを前に運べたりとか、前向きにいいプレーをできるんじゃないかなと思うので、それはもうこの残りの36試合やり続けなきゃいけないところでもありますし、これをさらに自分らの自信を高めるのはやっぱり勝つことだと思うんで、次勝つことができればまたさらに一歩進化した奈良クラブが見せられるんじゃないかなというふうに思いますね。1戦も2戦も途中でポジションが変わったと思うんですけれども、はいはい、その練習っていうのはしてたんですか？僕人生で2回目ぐらいなんですけど、その前回の前節が、もう本当に松本戦の週の紅白戦でポジション変わってて、俺なんでだろうって思ったぐらいが始まりで、でもうやり方とかももうその都度やっていくっていうところで、特に前回の八戸戦のゴールとかは多分普段のウイングの選手だったらあそこにいないんじゃないかなっていうようなところにいたので、それは、ある意味なんか知らないからこそこの、なんかウイングの考え方みたいなのをこの、壊していけたからこその得点なのかなというか、それを知らないからこそ取れた部分ではあるのかなと思うんで、それがじゃあ、今後試合を重ねるにつれて僕も、もちろん適応していくっていうことも必要ですし、また逆に向こうからのスカウティングでじゃあこういう風に来るからっていうのでスカウティングされた時にどうまた自分が変わっていくのかっていうのはやりながら成長していく必要があるかなっていうふうに思いますし、やっぱりこの見える景色、自分のそのポジションが違うと全然違うし、使う体力も考え方も全然違うんで、そういった意味ではその瞬時に判断していくっていうのはなかなかやっぱ合わせていかないといけない部分はまだまだあるなっていうのは課題感として感じる部分ではありますね。なんか坂井選手とのコンビネーションすごい良かったように思えたんですけど、そうですね、はい、その辺はやっぱり僕の持ってない武器っていうのは彼も持ってますし、逆に彼の持ってない武器を僕が持ってるっていうところで、お互いのこの良さをが違うからこそできるこのコンビネーションみたいなところもあると思うので、ツートップとかでも面白いんじゃないかなと思ったりとかもしてますけど、でもそこは僕が、決めることではなくて、やっぱ監督が決めることなんで、そういった監督のこの決まったところで、じゃあ自分がどう浅川隼人として輝かせられるかっていうようなところだと思うので、ただやっぱポジションって最初は決まってる部分ではありますけど、その試合になったら言うてもこの最初のベースポジションだけであって、その後の部分はもうピッチ内で決めていく部分ではあるので、なのでそこはうまくこの出入りしながらとかコミュニケーションを取りながら、いいコンビネーションが坂井選手だけじゃなくてもいろんな選手とできるようになっていくと、より強固なチームっていうのが作れてくるんじゃないかなというふうに思いますね。昨日もすごい下がってディフェンスとかしていて頑張りましたあんなに下がったこと今までないんですけどっていうぐらい、昨日も振り返りのインスタライブを見させていただいて、ありがとうございます。それでもそっち褒めてくださいって言ってました。ゴールよりそっちの方がなんか僕今なんか特別な瞬間なんで、もちろんゴールっていうのは今でもたくさん取ってきてるっていうところはもうそこは当たり前なので、逆にそこじゃないところがね出たシーンでもあったので、ちょっとなんかそっちの方が嬉しかったというか頑張ったなって思います。フォワードがやるディフェンスとは違う感じ。いや全然違いますね、はい。長野戦とあと YSCC をホームに迎えての意気込みみたいなのをちょっと、聞かせてください。はい、まず長野はすごく僕も思い入れのあるチームで、僕がその YS の時にちょうど被災をした日だったんですよ。豪雨災害があって僕らのホテルの前ももう本当にボートが通るぐらい、僕らも本当何日間かそこに滞在してっていうぐらい、もう坂があることだったりとか、そもそも日常っていうのが当たり前じゃないっていうのをその日に経験したっていうのが長野であって、だからこそすごく思い入れのあるなんかこう場所なんですよね。そこからの交流があって、もう僕の SNS とかでもこう結構そういったファンの方がいたりとかっていう風に感じになってるんですけど、そのスタジアムでもう一回またできるっていうのはすごく楽しみな部分があるっていうのがまず一つと、であとは僕の恩師であるシュタルフさんが監督をやられて、で僕と一緒に戦った選手たちがたくさん今長野にはいるので、そういったチームとできるっていうのはすごくテンションが上がりますし、ホーム開幕戦っていうところで向こうはかなりやってくるんじゃないかなと思うので、
本当にアウェーっていうようなところで相手サポーターを黙らせるようなゴールを取って、勝利をすることができればまたジブナの自信につながるかなと思って、ゴールと勝利っていうのを、まあ、次回も頑張って掴みたいなと思います。で、YS に関しては僕のフルスなので、まあ、久々の対戦でもありますし、多くの、選手が変わったりしたので、多分プレースタイルとかも変わってると思うんですけど、でもやはり思い入れのあるクラブで僕を育てきてくださったクラブなんで、長野と YS っていうのは僕のこう思い入れのあるクラブと、また思い出のある選手たちとやるっていうのは楽しみで、だからこそなんか J リーグ戻ってきたなっていうような感じがありますし、うん、まあそういった2つのチームをここに連勝ができればまたいい弾みになるのかなと思うんで、頑張っていきたいなと思います。 YSCC 戦でまたホームに戻ってくるわけですけど、はい、その時に今スタグルとかをいろいろやってるみたいですけど、はいはい、その話をちょっと聞かせてください。あ、そうですね、まあ、今年の19試合、全て、スタジアムグルメで、まあ、僕のこの今アスリートの補食っていうのを作ってるんですけど、それを今販売をしてて、で特に今年はその奈良の企業さんで、ピクルス液を作ってる企業さんがいて、でその企業さんと一緒にコラボさせてもらって、奈良県産の野菜を使ったピクルスを販売をしてたりもしてて、あとはもう熊本からもずっとつながってる農家さんと、まあ、企業さんと作った、蒸し芋ですね、紅はるか使った蒸し芋で、本当に体にも良くて、で本当にこう美味しくてっていうので、スタジアムで毎回ね食べれるようなものにもなってますし、選手も今この食堂でねやってこれ撮ってるんですけど、これから多分4月ぐらいからですかね、ピクルスが選手の食事に出たりとかっていうので、僕らこのパートナーとして携わらせてもらったりとかで、まあ、選手の補食で試合前は蒸し芋を出したりみたいなところで出させてもらってるっていうのは、まあすごくチームにもこう許可をもらってやらせてもらってるっていうのはありがたいですし、やっぱりこう選手にとっては食っていうのはすごくこう土台になる部分でもありますし、これはまあ選手だけじゃなくて一般の方もそうだと思うので、ぜひ手に取って食べていただきたいなというふうに思います。ピッチ外の活動予定は他にはありますか？はい、この夏からキッチンカーをちょっと作っていきたいなっていうのって、スタジアムグルメでそのキッチンカーを出してっていうようなところになったりとかしますし、まあ、熊本の時に一度その店舗として運営したことがありましたけど、まあ、それをこう今補食っていう形になって、でもう一度そのちゃんとしたこの食っていうのを皆さんに届けたいなっていうので今準備をしてるっていうような感じですね。僕たちは本当に今年 J リーグに昇格をして、で皆さんと J リーグでこう一緒にプレーをしているっていうのはすごく嬉しいことです。でそういった中で、まだまだこう悔しい、試合が続いているんで、次は勝てるように、そして僕もたくさんゴールを取って得点を取れるように頑張りますので、ぜひこれからも共に戦っていただきたいなというふうに思います。でアウェーの皆さんもならすごくいいところなんで、ぜひこうスタジアムに来てまた奈良を観光して帰ってもらうっていうようなところで、まあ、こう奈良を一緒に盛り上げていっていただきたいなと、そして、まだまだJリーグとして、スポーツ界としてもっともっと魅力的になっていくと思うので、皆さんと一緒に盛り上げていきたいなというふうに思うので、ぜひこれからも応援よろしくお願いします。いつも熊本から応援ありがとうございます。まあ、もちろん東京応援団の方もいらっしゃいますけど、本当に皆さんの、まあ、SNS での応援だったりとか、そういうのがすごく届いて僕も嬉しいです。今でも本当に応援していただいてるっていうのはありがたいことですし、本当に選手冥利に尽きるなというふうに思います。そういった中で、まあ、なかなか今は対戦するカテゴリーにはいませんけど、僕も早く熊本と対戦できるように頑張っていきますので、ぜひこれからも応援よろしくお願いします。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。